信玄餅食べに来たよー。信玄餅は未だ届いてないわ。それなんだが、これ、おっさんが信玄餅に似てるから、これでごまかそうって言ってたぞ。みんなー、これが有名な書き込みじゃー。書き込みじゃー。待ってろ山梨ー。待ってたぜ山梨ー。おい、どこ行くんだ。やあやあ、お待たせだぜ。信玄餅なんだが大雨で遅れたみたいだ。今週には届くから安心。みんなどこに行ったぜ。お出かけだー。姉さん姉さん、山梨ってどこ？山奥にあるとっても遠いところよ。行ってらっしゃー。ちょ、あんた、一人にするつもり？私がいます。知ってるわよ。おっさんがいることは動画を見てる人、全員が知ってることよ。もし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 。え、信玄餅が届くのになぜ山梨に行くかって。ゆるキャン？ゆるキャン。うん、そう、聖地巡礼。これでネタっぽくなったのかしら。本当に新幹線に乗って信玄餅発送のメールに気づいたとか、死んでも言えないわね。ごまかせてるごまかせてる。というか、動画が始まって1分以上も経っているのに、食材も調理風景も出ないってどうなの？名古屋駅で光に乗り換えます。おい、質問答えろ。ふふ、実は調べたら、現地でしか食べられない、みのぶまんじゅうっていう美味しいものがあるらしい。お、現地限定。これこそ名産品を味わうにふさわしいアイテム。確かゆるキャンにも出てたわね。名産品だけじゃなくて聖地巡礼にもなるわけね。やっと着いた。さすが聖地、駅に飾られてるのは、ゆるキャンのポスターばっかりね。日蓮宗の聖地でもあるらしい。どういうこと？駅にあったパンフレットに書いてあった。まあ、アニメでは取り扱えないネタね。そこの店のみのぶまんじゅうがおすすめらしい。閉まってるわ。ちょっと早かったかしら。おい。タクシーのおっさんに聞いてきたら他の店にも売ってるんだって。ちょっと、びっくりしちゃったじゃなーい。でも、ここのみのぶまんじゅうが一番美味しいんだって。絶対おすすめって言ってた。遠出の計画は慎重にしましょう。なんだかしゃもじが帰ってぐったりしてるから、俺が代打だぜ。俺って一人称間違いだって聞いたんだが。5時だ5時、この動画に欠かせない5時だ。欠けていい存在だと思うな。そんで今日作ってんのは手羽の甘辛煮だぜ。またおつまみっぽい料理だ。その通り、レシピも朝日ビールのサイトを参考にしてるんだぜ。おっさんクックパッドからレシピ探すの苦手だからな。そうだ、キッコーマンとか白ご飯 .com にお世話になってるんだぜ。下味と片栗粉をまぶした鶏肉はトースターで焼いて、最後にフライパンでタレと絡めるぜ。意外に手間がかかった料理だな。今日みたいに早起きに成功した日は余裕があるから、調理工程を短縮しないぜ。いつもよりは安心して見れる。おっさん骨付き肉は苦手だから、なかなか調理に選ばないが、おっさん以外の家族は大好きだから、レシピの安定性を含めて今回は感想に期待したいな。前半までの山梨要素が嘘のようだ。まあ、これに懲りて現地に行くことはもうないって言ってたぜ。というか、カメラ回す時間があるなら、定休日ぐらい調べろよ。ごまを入れ忘れて出来上がりだ。それじゃお弁当の中身紹介をお願いします。ラジェ、右下からプチトマト、イエローパプリカとソーセージの炒め、ブロッコリー、手羽の甘辛煮、上の段、お嫁さんのナスの揚げ浸し、ご飯の上にゆかりさん、最後、お弁当の外にあるのはタクシー運転手が勧めないみのぶまんじゅう。感想はもらえたかな？感想をくれたのは息子くん、ブロッコリーが美味しかったそうだぜ。そこ。おはようございます、ある。おはよう。本日、お弁当のおかずの中で緑の彩りになるのはこちら、空心菜ですある。なんだか中華っぽい。はい、
別名中華ほうれん草とも呼ばれていますある。名前の通りほうれん草に似た栄養がありますある。ただしほうれん草はヒユカアカザアカほうれん草属、空心菜はヒユガオカサツマイモ属になりますので、似てはいても全く違う植物ですある。そんなに違うんだ。正直葉物野菜としか認識してなかった。私も調べるまでは知りませんでしたある。例えば小松菜も油中なので、ほうれん草、空心菜とは全く違う種類ですある。味付けは家庭中華料理の定番、ソーミシャンタンですある。これ喧嘩別れしたウェイパーとの味の違いって気になるな。そして今週のノルマ、厚焼き卵の調理風景を4倍速でお送りしますある。固くすると焦げるし、焼き目がつかないと柔らかすぎるし、難しいな。一回巻きは無理なのでは。一応、数回は成功してはいるんだよ。それでは、お弁当の中身紹介いたしますある。よろしくお願いします。右下から右下からさくらんぼ、缶詰。いつもの厚焼き卵、空心菜の中華風炒め、ひじき、冷凍。お嫁さんの唐揚げ、上の段、ソーセージ、ご飯はすし太郎。最後、弁当の外に、豪雨を乗り越えてついた信玄餅。今日は誰の感想かな？今日はお嫁さんで、筑紫餅に比べると信玄餅は食べにくい、とのことでした。似てるけど違うんだ、とはいえ、食べ比べたことある人の方が少ないだろうな。あ、レンジ先輩、動画で会うのはお久しぶりです。どうしたんですか？今回収録が長かったせいかドイツも疲れてしまってな。まあ、ないなってとこな。言いたいことはわかる。創作者がなんだからいくらでも喋ってくれるだろうと思うよな。だが、そうでもないんだ。まあ、裏方の話はそれぐらいで料理の話だ。そうですね。今回、どんどん野菜をカットして、お鍋に入れていく料理は、山梨名物ほうとう、名産品ということで由来などを紹介したいのですが、諸説ありすぎてわかりませんでした。なるほど。平安時代の書物に出てくるので、遅くともその頃にはあったようです。あ、入れてるのを嫁さんに勝手に使わないで、って言われてるだしです。ちなみにおっさんはほうとうを作りながら、大分のだご汁を思い出したようで、平たい麺に様々な野菜、豚肉に味噌味、とにかく似ているみたいです。そういう偶然ってあるもんだな。山が多く、平地が少なく米作りに向いていない、っていう地形の条件が似ているからかもです。東日本の人は中州に行く人は少ないだろうから、山梨の人が大分のダゴ汁を食べ比べる機会は少ないだろうな。おっさんもこの動画を投稿しなければ、一生、知ることもなかったものがたくさんある、って言ってました。まあ、この動画の80円以外の価値って、そんなところかもしれないな。いくら野菜たっぷりと生え、鍋から溢れ出てるけど大丈夫かな。まあ、多少は野菜は縮むとは思うが、入れ忘れていたこんにゃくを入れて、甲州味噌を入れて混ぜたら出来上がり。どうやって混ぜるんだろうな。はは。山梨名物ほうとうの出来上がり、レシピはアニメゆるキャン第9話を参考にしています。味はどうなったんだ？見た目はあれですが、お嫁さんから美味しい、との感想をもらいました。それじゃ、せーの。ビクトリー。どうした？なんでもないです。あー、薬味もかなり疲れたな。そうだったんですね。すいません。さあさあ、皆さんお立ち会い、じっくり見てる人も飛ばして見てる人も、寄ってらっしゃい見てらっしゃい。なんだか色々と騒がしかった山梨特集。しかし遠出を繰り返していれば、実はあるあるで、行った先のホテルが全て埋まっていたり、レンタカーが一つ残らず借りられていたり、繰り返しになるが、遠出は計画的に、が基本なんだぜ。さて、東道が、次に攻め入るその場所は北の土地、道の区岩手県、島根に続いてまた蕎麦か。それとも心と決めかせる知られざる名産品があるのか、岩手を感じる名産品、ぜひぜひ皆様教えてほしいんだぜ。次回、北海道の次に大きな県、岩手、お楽しみになんだぜ。久しぶりのスイーツとして、バニラアイスに挑戦します。外は暑いから絶対美味しい。そうだな。これだけ毎日暑ければ、多少まずくても美味しく食べられる。
そうかもしれないな。今、バニラビーンズをもんじゃ焼きのヘラで取っているところです。おっさんのアイスがもんじゃ焼きになるフラグか。ならないよ。分量は守ってやっているから。そして、おっさん独自の泡立て方法でクリームを泡立て、おっさんが言うにはこのやり方だと空気が入りやすいらしいんだけど、視聴者の方は信じないでください。大丈夫だフライパン。この動画を真面目に見てる人はいない。そうだな。ここにいるのはストレスや苦難に耐えてきた勇者たちばっかりだ。勇者の集う動画、最後にクリームと卵をヘラで切るようにしているつもりで混ぜていきます。そしてラム酒。最後に麦茶と餃子を盛り付けていきます。それじゃ単なる生ゴミになってしまう。冷やして固めるだけだ。白いまだら模様が可愛い。まあ、見かけはあれだが、家族全員が完食してくれて、お嫁さんも昔のアイスみたいで美味しい、と言ってくれたぞ。よーし、それじゃ行っちゃうぜー。せーの。ビクトリー。今週最後はおにぎりを握っていきます。シンプルだな。そして今回で最もお弁当を作ってるっぽい料理風景。おにぎりはお嫁さん大好きおかか。どうした？お嫁さんを怒らせちゃったか。ご想像にお任せします。さておにぎりなんだけど、おっさんはお弁当の中で、一番傷みやすいと考えてます。素手で触るからな。それもあるけど、一番の問題は他のおかずなんかより、中に熱がこもりやすいからよ。そうなのか。朝炊きたてのご飯から発する水蒸気と、ご飯の中心部に残った熱で、この時期はあっという間に腐敗してしまうわ。なるほど水分と熱か。なのでお弁当におにぎりやご飯を入れた際は、蓋を開けてしばらくは扇風機なんかで粗熱を取ってね。おっさん以外に気を使ってるな。お昼にお弁当が傷んでいた時の悲しみを、娘さんには味合わせたくないのよ。他には、お弁当を入れるバッグにも保冷剤、2時を過ぎたら食べない。雑な料理動画と肺栄養停止だけは避けないとな。お弁当の中身紹介。お願いします。右下からカットレタス、プチトマト、最初から作る予定だったチーズイン入り卵、タコさんウインナー、雲仙ハムとピーマンのチリソース炒め、上の段、サンマのかば焼き、缶詰、おかかおにぎり、最後に焼きすぎた方を隠した焼き明太。感想の方をお願いします。取っておいたお刺身を勝手に食べてしまったことで、なかなか感想をくれなかった娘さんから、やっとメッセージが届きました。おにぎりが美味しかったとのことでした。いいのかな？いいんじゃない？せーの。ビクトリー。どう思う？ここからはコメントに返信していったりする。おまけコーナーっす。進行は僕、薬味の妖精と。私、ロンロンで務めさせていただきます。まず、ちゃちゃっとおっさんに答えてもらおう。日商2級2回目でやっと合格したおっさん褒めてー。大きいですね。おめでとうございます。おっさんはどこで買えますか？売り切れてます。おっさま夏痩せしてない？大丈夫。おっさまは痩せてるかもしれない。おっさん、ゼミのメンバーがみんな内定もらってるのに自分だけまだ内定でー。励ましてください。どこの段階で落ちたかチェックして次回に生かしてみたらいかがでしょうか。ピクシブファンボックスなどを設けるご予定はありますか？直接支援したいです。申し訳ありません。設ける予定はありません。応援いつもありがとうございます。はい、おっさんありがとう、さようなら。ありがとうございました。続いてはロンロン宛てー。ロンロンクヤン7月の20日誕生日ですわってー。おめでとうございます。来年のお誕生日も良き日となるように、お互いに一日一日計算して参りましょう。わあ、緊張した。そして、僕にも来てまーす。それは私が読みましょう。はい、今月26日誕生日だけどその日からテストです。薬味くんに祝ってほしいな。チラッチラ。誕生日おめでとう。テストも頑張ってねー。次のコメントだ。ですので、ジャンプの方に載っている読み切り、初世アライブ、をよろしくお願いします。よいしょ。頑張ってくださいね、ある。イラストは使えないので、おっさんが描きました。イメージダウンです、ある。気を取り直して次のコメント。お、さくらんぼだ。収穫終わったよ。地獄のような2週間だったわ。本当にお疲れ様でした。ある。おつ、次のコメント。おっさんそろそろ新キャラ作らない？気が向いたらやるとの返事とは言えない返事をしていました、ある。ダメっぽい。
最後のコメント。じゃあ、薬味島根から無事帰還できたねー。何かあったのですか？冬に行くとお魚が美味しいらしいから、冬にまた島根行ってくる。良いところだったのですね、ある。はいわーい、ここまでのご視聴お疲れ様でしたー。コメントやマイリスト、商品の登録、チャンネル登録、ありがとうございます。宣伝、ツイート、スレマもありがとう。それじゃ、みんな。いってらっしゃーい。あ、ある。